こちら浦安情報局こちうらの時間です。11月に入り、今年も残すところあと2ヶ月となりました。月日が経つのが早く感じられるのは私だけでしょうか。さて、今回のふるさと浦安この1枚はこちら。入船交差点にあるオブジェと先月17日のスーパームーンの1枚です。スーパームーンとは今年最も地球に近い満月のこと。この1枚だとその大きさは分かりませんが、17日の午後8時20分頃に撮影したものです。薄い雲に覆われていましたが、まん丸のお月様が出ていました。それでは呼んでみましょう。後藤さん、今回はどちらにいますか？はい、私は今弁天ふれあいの森公園に来ています。今回のこちらは秋を探してみたいと思います。わかりました。それではまずは市長散歩からご覧ください。市長、今回もよろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。最近になってだいぶ寒いという言葉を聞くようになりましたね。そうですね、朝晩はかなり冷え込む日も多くなりましたね、はい、空気も乾燥し始めているので体調管理、また火災には十分注意していただければと思います。はい、さて今回は明海大学の図書館最上階に来ています。今回のテーマ、浦安ハニープロジェクトとどういった関係があるのでしょうか。藤原さん、ハニープロジェクトって聞いたことありますか？ハニープロジェクトですか？ちょっと聞いたことあるようなないようなという感じなんですけれども、ハニーっていうぐらいなんで、はい、実は私たちがいるこの後ろの、はい、この外側で今ブンブン飛んでますけど、はい、蜂蜜を作ってるんですね、うん、あ、こちらで養蜂を行っているということですか？そういうことなんです。浦安は東京湾の水質汚濁によって、こういう水面埋め立て事業が始まり、地下鉄東西線、これが開通して都市化の進展、はい、で町からはですね、第一次産業が今ないんですね。このことについてはご存知ですよね？はい、知っています。こうした浦安の町の歴史を認識された上で、明海大学のホスピタリティツーリズム学部の学生の皆さんが地域の活性化を目指して、今の時代に合ったこの浦安市内でできる第一次産業として養蜂事業、浦安ハニープロジェクトを行っているんですね。なるほど。しかしこのような町の中で養蜂なんていうことが可能なのでしょうか？実は都心でも養蜂は可能なんです。明海大学のこの養蜂事業は銀座、中央区の銀座で行われている都市型の養蜂を参考に、令和4年の3月から学生の皆さんの授業外活動として開始されました。そうなんですね。でもどうして養蜂を始めようと思ったのでしょうか？これはですね、浦安ハニープロジェクトの担当教員である五十嵐教授にお聞きしたお話なんですけども、はい、明海大学では明海大学ワインプロジェクトという学生が主体となってワインの製造に携わっているプロジェクトがあります。しかしコロナの影響でワインプロジェクトの活動がなかなか難しくなって、他に何かできないかなって考えてたところ、都心でもできる養蜂の話が学生の間から出てきたことから始まったそうです。なるほど。それで蜂蜜を取ることもできるのでしょうか？実際に今飛んでますけども、はい、外にある巣箱で蜂を飼育しています、うん、そして蜂蜜をそこから採取し、その蜂蜜をさらに販売、うん、加えて関連商品の製造、商品化という第一次産業、第二次産業、第三次産業、これを全部足して6次産業化というんですけども、この6次産業化を自らの手で、行っていますね。実はこの瓶に入った蜂蜜、はい、うん、これですね、明海大の学生さんに教わって私が瓶詰めをしたものなんですね。そうなんですか、すごいですね。なんかもうお店に並んでいる商品みたいですね。そうなんです。浦安という町は春から初夏にかけては桜とツツジ、
市の花であるツツジがあります、はい、これで彩られます。その花の蜜をここにブンブン飛んでいるミツバチが集めて夏ごろに美味しい蜂蜜を作ってくれるんですね、うん、今年はおよそ100キロの蜂蜜が取れたそうです、うん、ちなみに浦安は桜が多い町なのでその年度の最初に取れた蜂蜜を桜蜂蜜と呼んでおり桜の香りも本当にするそうなんですよ。そうなんですね。桜蜂蜜ってなんか素敵な響きですね。それに100キロも取れるって随分取れるんですね。はい、このハニープロジェクトは養蜂という蜂を飼うこういった事業で浦安の人と自然をつなぎたいという思い、また市内の飲食店に提供してみんなの笑顔につなげたい、花の植栽活動を通じて子どもたちと交流したいという学生の皆さんの思いがたくさん詰まったプロジェクトなんです。それに初めて蜂蜜が取れた時はわざわざ市役所まで届けてくれたんですよ、はい、そうなんですね。学生の皆さんの思いが込められた蜂蜜が作られているということなんですね、はい、それでその蜂蜜はどこに行けば手に入れることができるのでしょうか。明海大学でこの取れた蜂蜜は市内のさまざまなイベントで販売されているほかですね、はい、令和4年度からは浦安市のふるさと納税の返礼品にもなっているんです。ということは私も浦安産の蜂蜜を味わうことができるということですね。もちろんできます、はい、それから先日は市内の小学校の皆さんが浦安ハニープロジェクトの見学に訪れ、はい、蜜蜂の生態系を学ぶクイズや養蜂の道具の見学、うん、蜂蜜を小瓶に入れる作業体験なども行っているんですね。その時私もちょうどお邪魔してて、子どもたちは本当真剣に学んでいました、うん、この蜂蜜の瓶はその時に実は子どもたちと一緒に詰めたものなんです、はい、そうなんですね。でも蜂を相手にする作業ですから学生の皆さんはやはり大変なのではないでしょうか。実際に作業をするときにはこちらの帽子をかぶり、ウィンドブレーカーに長ズボン、うん、そしてゴム手袋をつけて作業するので夏は特に大変だったと思いますよね。想像するだけで大変さが伝わります。それに蜂に刺される心配もありますよね。確かにですね、私も最初を見た時には、うん、蜂は刺すから怖いなっていうふうな思いがあったんですが、はい、まあ、絶対に刺されないっていうことは言えないんですけども、ミツバチというものはおとなしい性格で、うん、相手を刺すと実は自分も死んでしまうことを知ってるらしいんですよね。ですから人間がミツバチに攻撃をしたりミツバチがパニックを起こさない限り刺されることはないんだそうです。そうなんですね。しかし浦安市内で養蜂が行われ蜂蜜が作られているなんて思ってもいなかったです。そうですよね。こういった浦安産のものが今後どのように発展していくかも楽しみの一つです。はい、とても楽しみです。市長、今回もありがとうございました。ありがとうございました。市内では明海大学のほかにタムス浦安病院でも養蜂事業が行われています。浦安の新しい特産品を作り出し町の活性化につながるこうした取り組みを市としても応援してまいります。市民の皆様のご理解とご協力をお願いいたします。続いては市内の出来事をお伝えするあんなことこんなことパート1です。10月22日にはウエスタンフォースの女子ラグビー選手が市長を訪問。ウエスタンフォースはオーストラリアのラグビークラブ。浦安 B ロックスとグローバルパートナーシップ協定を締結していることから浦安市を訪れました。その目的は日本で強化試合のツアーを行うためで、ウエスタンフォースの選手2人とゼネラルマネージャー、浦安 B ロックスの代表取締役社長のほか2人が訪問しました。市長は浦安 B ロックスのグラウンドで怪我なく調整してほしい、これを機会に今後の友好関係が発展することを期待していますと歓迎しました。10月22日と23日には市内各所で浦安バルガイ、このイベントはまだ行ったことのないお店や
一度行ってみたかったお店、点在するリゾートホテルの飲食店などをはしごしようというものです。23日には市長や副市長、教育長も浦安バルガイに参加しました。バルガイはバルチケットを購入し、原則チケット1枚で参加店舗が用意したドリンク1杯とバルメニュー1品を楽しむことができます。今回で11回目を迎えた浦安バルガイ、22日と23日の夜はバルチケットと浦安バルガイのパンフレットバルブックを手にした方々でにぎわっていました。10月24日にはブリオベッカ浦安競技場で浦安市消防本部設立50周年記念事業所初期消火活動を審査会。これは市内の事業所が自衛消防体制の取り組みを確認し安全性を高めることを目的に行っているものです。5年ぶりの開催となった今回は交通関係、医療関係、ホテルなど20の事業所が参加しました。審査は室内での火災発生を想定したもの。火災現場の確認や消火器と屋内消火栓設備を使った初期消火活動、情報伝達や指示などの迅速性、確実性がポイントになります。事業所の自衛消防隊は1対3人で活動します。自衛消防活動は火災などによる人的・物的被害を最小限に抑えることが目的。火がまだ小さく煙や炎に惑わされる前に速やかに火を消し止めることが大切になります。この審査会は事業所が初期消火活動の知識を深め防火に関する管理体制を確認するため、また建物の安全性を高めるために行っています。参加自衛消防隊の日々の活動が試される場でもあるのです。参加した隊員はこれまで訓練したことを精一杯発揮し初期消火活動に当たっていました。優秀な活動を見せた自衛消防隊は表彰されるため、事業所の仲間も祈るように応援していました。会場には心肺蘇生や消防団員募集などの啓発コーナーも。全20チームの活動が終わったら表彰。今年最優秀賞を受賞したのは MBM、 優秀賞はオリエンタルランド、優良賞はシェラトングランデ東京ベイホテルでした。さて、今年の夏は真夏日が続き、秋がもう来ないのではと思うほどでしたが、10月の上旬を過ぎるとだいぶ秋らしくなってきましたね。そこで今回は浦安の秋を見つけていきたいと思います。秋を敏感に感じるものといえばやはり植物ですよね。そして季節の移り変わりを植物で感じる場所といえばここ弁天ふれあいの森公園だと思いやってきました。春は桜の道だったウォーキングコースも秋は落ち葉の絨毯。落ち葉のある風景はこの時期ならではですよね。この公園には葉が落ちる樹木だけではありません。この時期でも緑の葉をつけている木には実がついていましたよ。そうです、どんぐりです。下を見てみるとぽとりと落ちたどんぐりがたくさんありました。スズキと並んでいたのはパンパスグラス、和名は白金ヨシというそうです。それでもやはり日本の秋にはスズキが似合いますよね。
赤い実をつけていたのはイイギリ。この赤い実は生け花などの装飾に使われるそうです。ちなみに昔は大きな葉でご飯を包むのに使われていたとのこと。そして霧の木に似ていることからイイギリと名付けられたと言われている植物です。可愛らしい花を見つけました。調べてみたらランタナという花のようですが、なんと春から秋まで咲いている花だとか。今年の猛暑の中咲き続けたと思うとすごいですよね。バラを見つけましたよ。でもバラというと5月ごろ花を咲かせるイメージがあるのですが、弁天ふれあいの森公園を育む会の方に聞いたら、春から秋にかけて繰り返し咲く種類のバラだそうです。花壇にひときわ背の高い植物が、オオケタデという植物で秋に花を咲かせるそうです。かつては虫刺されや解毒に使われていたそうですよ。こちらはハギ。暑さが和らぐ秋の初めに花を咲かせる植物です。秋の七草の一つでもあるハギ、万葉集で最も多く読まれた植物ということです。古くから日本人に親しまれた植物なのでしょうね。背の高い木に実がなっているのはゴンズイ。この名前は木が脆くて木材にならないため、役に立たない魚のゴンズイの名前が付けられたそうです。ちょっとかわいそうな感じがします。あたりに甘い香りを漂わせる金木犀。春の沈丁下、夏のくちなし、そして秋の金木犀で三大香木と呼ばれているんです。そしてコスモス。漢字で秋桜と書くぐらい秋を代表する花です。開花時期が終わりそうな花や夏から咲いている花もありましたが、弁天ふれあいの森公園には秋を感じるのに十分な植物がありました。そして弁天地区から富岡地区へ抜ける道路はイチョウ並木。秋といえば紅葉ですよね。浦安のイチョウもだいぶ黄色に染まり始めていました。イチョウは浦安市の木でもあります。若潮通りなどイチョウ並木もあちらこちらにありますよね。並木といえばメタセコイアも葉が色づきますよね。今はまだ黄色ですが、これがもう少し経つと赤くなりますよ。秋になると日が暮れるのも早くなりましたよね。11月の頭は午後4時40分過ぎ、11月の終わりには午後4時30分には日の入りを迎えます。草むらでは虫の声、マツムシやコオロギ、スズムシなど、その姿は見えませんが、これらの虫の声もこの季節ならではですよね。そして空を見上げると空高くに浮かぶ雲、イワシ雲や羊雲、スジ雲など、特にイワシ雲と呼ばれる巻積雲は秋の代表的な雲ですよね。そして羊雲はモフモフ羊の群れを連想させます。スジ雲はハケで吐いたような雲、雲で最も高いところにできる雲なんですよ。この他にも栗の木も浦安にはありました。今回は公園などにある秋を見つけましたが、お店に行けば旬の野菜や果物、魚介類などが並んでいます。
お散歩するにも気持ちのいい季節です。ちょっと外に出て秋を見つけてみてはいかがでしょうか。続いては浦安そこどこです。ご覧ください。続いてはあんなことこんなことパート2です。10月26日には双葉保育園で双葉祭り、浦安高校ダンス部のパフォーマンスでスタートしました。ノリノリのナンバーに子どもたちをはじめお母さんお父さんも早速盛り上がります。続いて登場したのは浦安市社会福祉協議会のマスコットキャラクターうーちゃんとらーちゃん。赤い羽募金の PR をしました。園庭ではアヒルすくいやメダカすくい、ポップコーン。メダカすくいのメダカは保護者からの提供。ポップコーンは快楽自治会の皆さんの協力で美味しいポップコーンを作ってくれました。遊戯室ではダンスに挑戦。浦安高校ダンス部のお姉さんやお兄さん、保育園の先生がダンスを教えてくれました。教室では的当て、上手に当てられるかな。パターゴルフは大人のためのコーナー。お父さんが子供にいいところを見せようと頑張っていました。こちらは風船に絵を描くコーナー。膨らませた風船にいろいろな絵を描きました。ダンスをしたりゲームで楽しんだり、涼しくなる10月に開催した双葉保育園の双葉祭り、近所の高校生をはじめ自治会の大人たちなど地域の皆さんの協力で子どもたちやお父さんお母さんは楽しいひとときを過ごしていました。10月27日には境川で e ボート千葉大会 in 浦安。この大会を通じて水辺を体感し、学びと遊び、人との交流、地域との交流ができる機会にしてほしいと行われている大会です。 e ボートのレースが始まりました。大会にエントリーしたのは浦安市内をはじめ県内や近隣の地域などから集まった20チーム。潮風歩道橋から新名橋の間をコースに競い合いました。スタートとゴール地点は潮風歩道橋。新名橋で U ターンをしゴールを目指します。20チームで1次予選、2次予選を行い、成績のいい4チームが次のステージに進むことができます。このイベントは地域の資源である水辺空間の形成を目指す境川川町づくりの関連事業の一つ。キッチンカーや飲食エリアもあり、観戦する方も食事をしながら e ボートのレースを楽しむことができました。またより水辺に親しんでもらおうと家具の乗船体験もありました。予選が終わった後は消防団による水害時に対岸に取り残された人を救助するデモンストレーション。 e ボートとロープを巧みに使い、日頃の訓練の成果を披露しました。3位決定戦は江戸川区で活動する江戸川ダックカヌークラブイーグルチームと
市川市役所想定部とその仲間たちの対戦。後半に差をつけた江戸川ダックカヌークラブイーグルチームが勝利しました。決勝戦は埼玉から参戦したチームイノジーと浦安市カヌー協会 B チームの対戦。勢いよくスタートした両チーム、声援を受けて両者譲らずゴールを目指しました。折り返し地点でチームイノジーがリードを奪い、息の合ったパドルさばきで浦安市カヌー協会 B チームとの差をつけていきます。浦安市カヌー協会 B チームも最後まで追いかけますが力及ばず、チームイノジーが優勝しました。11回目となった e ボート千葉大会 in 浦安、参加した皆さんはいずれに親しみ、観戦した皆さんは参加者の頑張りを応援で後押しし、大いに盛り上がりを見せた大会となりました。ここで浦安市からのお知らせです。来年2月2日に開催を予定している第34回東京ベイ浦安シティマラソンの参加者募集が始まっています。募集する部門は3キロの部と10キロの部。10キロの部の対象は市内在住在勤在学の中学生を除く15歳以上の方で、先着2000人になります。費用は3500円で高校生は1500円です。3キロの部の対象は市内在住在勤在学の小学校5年生以上の方で、先着1100人です。費用は2500円で高校生以下は1000円になります。申し込みは11月24日の日曜日までにランネットホームページからお申し込みください。各部門6位までに入った方には記念品とメダルの授与、参加者全員にオリジナル T シャツとハンドタオルの参加賞、そして完走者には記録賞をお送りします。詳しくは広報浦安10月15日号、もしくは浦安市公式ホームページをご覧ください。いかがでしたか、今回のこちら浦安情報局こちうら。次回は図書館情報などをお送りする予定です。さて、先日スマホにこんな電話がかかってきました。 NTT ファイナンスより重要なお知らせです。現在ご利用中の電話回線にて未納料金が発生しているため法的処置へ移行いたします。オペレーターへおつなぎする場合は1を押してください。このような自動音声ガイダンスでプラス1844で始まる番号の国際電話です。近頃このような電話が増加しているそうで、調べてみると実際の事業所では国際電話で連絡をしたり未納料金などの支払いを案内することはないということです。自動音声ガイダンスの案内通り操作をしたり折り返し電話をすると架空料金請求詐欺に遭う可能性があるということです。また普通の固定電話からの着信も確認されているということなので、焦らず相手の指示に従わないようにしてください。架空料金請求詐欺などの特殊詐欺は手を変え品を変え、さまざまな方法で人の財産を取ろうとしてきます。お金のことをはじめ少しでも不審に思ったら第三者に相談するようにしてください。そして浦安の近隣でも強盗事件が発生しています。私は大丈夫と思わないで自己防衛をし、犯罪の被害に遭わないようにしましょう。それでは次回もまた見てくださいね。